食べてます。それでお薬は飲めます？飲んでます。今日朝しか飲んでます。あ、夜はこれからね、はい、B の薬は夜飲んでるんですね、はい、はい、昨日の夜は A も B も両方飲んで、あ、そうですね、はい、474消毒はどうですか？かかったもんね。はい、でもまだしこりはあるね。僕の方に出血はないだけど、そうか、もうそんなに消毒してもここはそう変わりはないんだ。まあでもまだ2回ぐらいはね、ちょっと消毒してあげてくださいね。はい、インプンとかね。うん、そんで転換しますね。はい、もうね。よし、こっちも。オッケー。鈴鹿ちゃんが飲めてるんだったら注射はしませんから。はい。そして放射症状が100の1個。そこに。はい。それでは、それを抑えるために血流を良くする治療。しぐらいかな、このぐらいの大きさ、なんか触ってみました、ね、なんかしこってるでしょ。これは中で、ちっちゃくなること、そう、ちっちゃくなることを目指して頑張ってるんだけど、うん、だから外からの消毒と、それからお薬でね、中から抗生剤とかさ、消炎鎮痛剤を効かせて、で、あともここに来た時は抗生注射療法でやらさせてもらうと、それで行きましょう。そう、この薬全部出てるからいいよね。お薬はお水に溶かしてやってもらっていいですか？家で何て呼んでますか？吉野ぶどうです。完璧にその名前です。それじゃあですね、1日空けたら、またさ、1日空けたか2日空けてぐらいの治療に触れてあげてください。だから9月の3か4ぐらいね。はい、それでそれまでちゃんと薬飲ませて、はい、今度来るという観察をちょっと見せてください、ね。書いてないとかあってもいいですから。私が知りたいのは体重の移動具合とうんちの数で、はい、どんだけ食べてるか、ざっくりでいいです。わかりました。はい、じゃあすいません、お願いします。はい、ます